お前を殺す。私の幸せな結婚。アニメ第14話。工藤家の実家に及ばれ、お父様はウェルカムだけど、お母様からはみすぼらしい付き人、しこめ、小汚い下女、ボロクソに言われる身をむちゃくちゃ言われすぎて、ここまで来るといっそすがすがしさすらあるな。身を侮辱されて相当頭にきた清香。お父様が仲裁して一旦お開きになったが、去り際に清香は次にミオに何か言ったら殺す、ヒーローゆいみたいなことを言い出した。ででんって効果音が聞こえてくるわ。推しカップ。